やほーい。どうもでーす。東京から帰還しました。前髪かわいい。なんかさ、いい感じになっとるね。なんかいい感じになっとる。リール投稿しました。あ、全然見てなかった。300投稿目です。もう300も投稿してるんだって感じだけど、もう結構一番最初まで見るの大変そうですね。いい時間つぶしにはなると思う。どう過ごしていいか分からん時、もっとください、もっと投稿してくださいってこと。そう。300投稿、そっかー。2年前だっけ ?3 年前だっけ?から始めて。うん、投稿欲してる?まさかの。あれ?嘘だ!まだ、あれ?エピールフール終わったのに。終わったのに。あ、そうなんだ。へえ。残りがあった、あるんだ。昨日で消滅かと思ってた。ダメだよー。エピルフールは1日だけなんだから。ふふ。嘘ついていいのは4月1日の午前中だけだよ。っていう人おるよね。午前中だけだよ。ここはダメなんだよ。フフフフ。腱鞘炎になった。本当にこれも嘘。本当に腱鞘炎なっちゃったの。もうなんて言えばいいのやら、なんて言えばいいのやらよ。
腱鞘炎。すごいね。7日間か。すごい、1週間、1週間。なるほどね。4月2日や。もう4月になって明日は3日経つってことがもうびっくり。明日雨降るよね。桜散りませんように。しかも土砂降りかもしれん。今日東京駅で散歩中のワンちゃんが近づいてきてくれて、やっぱり私サヤゴロウだって思った。やっぱり私サヤゴロウだなって。すごくない？近づいてきてくれたからヤッホーってヤッホーって言って、めっちゃテンション高く来てくれたけど、ハトにもヤッホーって挨拶した。なんかハト来たぞーと思って。嬉しいなー。ん？すごいよね。もうだいぶ慣れた。もう今日日帰りしたんだけど、合計8時間乗ったけど、新幹線行きはもう爆睡してて、圧倒的な睡眠不足、爆睡したけど、でも帰りはそんな寝なかった。
すごい。私 A 席に座ってたんですけど、時々あるあるの、私のが座っとるレーンだけ人多い説なんかもともと着いた瞬間に C 席に人がいて、すみませんって言って通ったんだけど、そしたらその次 B 来て、あれこんなに、でも後ろとか見たら全然空いてて、あれあれこのレーン多いなって。したら時々 B に座っとる方の肘置きがはみ出とって、私の方になんか圧を感じて、 A 席の、うん、めっちゃ端っこに寄ってそう肘置き、肘置きの戦い。でも A だったら端っこに肘置きあるから、多分私の肘置きはそれない だけなんか寝れなかった。しかも私広島時々あるあるです。あれ？そうもしかして一緒みたいな危険もんね、どこまでですかとか、マナー的には OK なんだそうなんだすみません、どこまでですかえみたいなな、急に何ですかってなるやつ。山口ですけど、その後めっちゃ気まずいよね。聞かれた側もなんで聞かれたんやろうってのと、聞いた方も、耐えれんかもしれん気まずさに耐えれんかも。そう、地味にちょっとずっと4時間ずっとなんか聞いた側と聞かれた側でおらないかんっていう。一回話したらさ、その後気まずいよね。もともと話さん方が気まずくはならんね。
会話って一回話してしまったらもうちょっと寝づらいし、ちょっと気まずいっていう、ちょっと眠いから寝るねって言って寝らな寝たふり、ちょっとこう腕組んで目つぶって寝たふりあれ先生おる、先生来たナチュラルに先生登場、格言ありますかそんな、なるほど、もうあらゆるとこ、もうあらゆるシーンでもうネタを調達しなきゃっていう、確かに先生もさ、そうだよね、だってこうネタっていうかテーマ探しとか大事ですよね。そういう点ではネタを探してますねネタ探し、うん、そう私は格言の先生で、田辺先生はそう、うん、田辺先生で探しね。でも私カツカツだけどね。私もうだって毎日考えてるもん。毎日ね、なぜか思いつくんですよね。ギリギリ。毎日カツカツ言ってるけど、なぜか毎日思いつくんだよね。ポッて。でもそれもすごいんでしょ、実は。普通思いつかないっていう。最近言われる、どうやって考えてるのって、お話し会とかでも言われるしね。そうやっぱ締め切りがあったら確かに結構頑張れるかも。締め切りなかったら頑張れないかも。そうかもしれんね、実は。夏休みの宿題とかもそうだもんね。締め切りがあるからこそ、まあ、ちょっとずつしときながら最後に追い込むっていうのはある。テスト期間とかもテストがあるから頑張れる。逆に締め切りなかったら、そうね、しないもんな。そう一日のこれはしようみたいな。そう、いや、格言かもしれないこれ。これ格言じゃない？
なんだっけ、締め切りを作ると、締め切りがあると、締め切りがあるから締め切りがあるからなんちゃら、この一瞬で忘れた。あ、締め切りがあるから頑張れる。もうちょっとひねりたいけど、まずメモはここまでにしておきましょう。先生ボイスここまでにしておきましょう。そう、なんだ、締め切りや、締め切りや過ぎてから腰大事なとこ、腰多いよね、なんかコメントって。とりあえずでもギリギリ予想を攻めてるんだなってことは分かったAI なんや。あ、なんか AI みたいな、確かに。なんかそういう。まあでもそうね、配信者を守るためにあるんだろうけど。私は AI じゃない当たり前さやん当たり前さやんのこと言っちゃった。私は人間だよ私は人間だよ、感情があるからなんてあってないもの、なくてあるもの。いや、 AI は感情難しいらしい。まだまだまだ難しいらしい。難しいの感情ってやっぱり複雑、難しい。もうなんかもうか、私感情があって本当にめんどくさいなって思うこといっぱいあるもんでも感情があるからこそやっぱアイドルっていると思うんだよね。
感情はあるけど、感情って持つこと、持つこともできるし、成長させることもできるし、捨てることもできるよ。それをどうするかで決まる。感情捨てることできるよ。なんか悲しいなと思っても、まあいいかと思えば結構大丈夫だ。そう、スイッチを振ればいいから。オフにできるから、ね、本当にオフにできてるか分かんないけどさ、自分をにオフにさせることによって本当にオフになってる気もするし、自分にちょっと真実を背けてるけど、でもそうじゃないと周りがうまくいかんかったりする時もあるよね。そういう点ではそうだ、ね、感情はあってないものでなくてあるものなんよ。さっき言った言葉、また格言を生んでしまったか。あ、哲学か。哲学の問題。哲学ってなんだっけ。真実、真相みたいな。哲学って。あ、真理か。あ、確かに真理は結構見るかも。見がちかもしれん。真理、この人はなんで今こうやって言ってるんだろうみたいな、っていうことを結構考える。この人はこうこうこうで、多分こういう風になってるからこうなっちゃったんだろうなみたいな。私がこうやって口答えしても意味ないなみたいな、っていうのはある。こうなっちゃった。そうだよ、だってその時期にその人がそう言ってしまったことは、だってもしかしたらその時期によって違うもので真実じゃないこともあるの。その人はその人のこう人生と世界があるからね。そういう時はだから、おーって思って、その時はその瞬間は意味は分からん時はあるけど、まあいろいろあるんだなって、そう見極めてる。そう、人間ってね、本当ね、悪いとこばっかじゃないよね。なんか悪いとこしか見ないのはやめたいなって思うんですよ。絶対いいとこあるし、なんか悪いとこ一個見てしまったら、なんかいっぱい悪いとこ探してしまう癖あるくない？なんか人間って。それはなんかやめたい。
そうそう、一個悪いとこ見つけたら、あの時もこうだったしみたいな、なんかこうなるだろうなみたいな、ここもダメやみたいな。いっぱい探すんよ。じゃなくてもっと、でもこういうとこもあるよねみたいな、こういうとこがいいとこだなみたいな、いいとこあるなって。でも本当はこうなんだよねみたいなって思いたい。なんかね、一回その人、その人同士でこうなんかなったら、なんだろう、この嫌いになるための理由探しみたいなことをしちゃうらしい。なんか知らんけど、なんだっけ、あとなんだっけみたいな、悪いとこ、あ、ここも悪いじゃんみたいな。そうそうそう、そうなっちゃうらしい。だけん、多分本当はそんなに嫌いじゃなくても、なんかいっぱい理由を探してしまうらしい、ね、嫌いなとこ探し、理由探し。そうそうそう、自分をこう多分助けたいからかな、自分が正しいと思いたいから、自分を正当化したい。だから相手を下げることによって、自分は悪くない、あっちが悪いってなっちゃうと、そこで多分いろいろ理由探してしまう。でもそうだよね、じゃないと多分自分が壊れちゃうのかな。そうなんだ、安心するよね、安心するよな、そうなったら。自分悪くなくて、あっち、相手が悪いからっていうのを確かに安心する。なんか理由、なんだろう、そういうことを言っておけば私はこういう間違いしなかったみたいなこと言う。結局は そういう面では人間、人間だなぁと思う。そう、人間の、もう、人間らしい。人間の、なんだろう、感情の、まあ、あんまり良くないとこ。だってもっとね、ちょっと考え方変えれば絶対良くなるはずない。カエルかのことはよくわからん。カエルか現象のことは私よくわからん。よくなる。カエル化したことない。些細な行動や言葉で突然気持ちが、なんだろう、なんかちょっとしたことでこう
あ、ちょっと無理かもみたいに思っちゃうのでしょう。なんかなんだろう、こけたりとか分からんけど、ちょっとこけてしまったりとか、何もないとこでこけてしまったりとか、そういうこと。ああ、こんなこと言うんだってやつか。ああね、理想が高くて実際とはあれなんか違うみたいなやつ、それひどいよねそれひどいよね。そこがマイナスになるってことでしょ。へえ。そう、でも人間としてね、なんか最低限の、確かに最低限のことはそうだね、なんかあるかもね。そう、ちょっとな、私小バカにするのめっちゃ嫌なんよね、人を。無視やだ、無視めっちゃやだ、私無視無理ドタキャンと無視と仲間外れ無理です。でもそれは人としてじゃない？人としてね。わかる。三人おるのに二人で話してるね、ね。めっちゃ気になる。辛いですね。そう。それやったらもともと一人だが楽だみたいなのあるよね。直接、確かに直接言われた方がまだいいかも。そういうとこがやめた方がいいと思うみたいな。分かった、やめるねって言えるから。空気ね、透明人間ね。そういう関係性だったらいいよね。お誕生日、しんくんたん、おめでとう。嫌だって言われたらもうやめるしかない。どういう行動か分からんけど、勘違いもあるよ、そういう意味じゃなかったのって。なんか私一回普通に見とったら、それを睨まれたって思って睨んできたみたいなのがあるんです。そういう勘違いはちょっと訂正したいよね。待って、睨んだことないみたいな、記憶にない。そう、私が睨んだ睨んだ。ご褒美じゃなくてね、そういう、そういうのあり。
みんなすごいね、すべて笑い話に変えてくれるやん。でもそんなん1年後は1年後は忘れとるけどね、そんなんそんなこと。私にらん、人にらむとかなくない？どういうこと？人にらむ、なかなかないよね。そんな境遇ある？あるかい？あー、なんか嫌そうな顔はあるよね。みたいな。チーって。私チーって言われたらもう立ち直れないかもしれない。チーって言われた。チーカー、チーカーじゃない。今年は今のとこないよ。でも社会のそういう、社会のそういう渦に出会ったことは今年はまだないかも。今のとこないかもね。結構順調。去年結構ありましたよ、社会の渦に。去年はなんか、なんだっけ、なんて言ってたかな。歩くの遅いんだよとか、さ早く歩けみたいな、邪魔とか、なんかあった気がする。え、そうそうそう。あ、コンビニ、あ、コンビニ。なんだっけ、なんだっけね、唐揚げくださいって言ったら、なんか
あ、唐揚げくださいって、何個かって聞いとんじゃんって、一つくださいって店員さんだよびっくりした、本当に。店員さんって、まあそうだよね、しかも1個やけんね しかも1個、唐揚げ1個。とか、そう、タクシーの運転手さんに、私なんかキャリーケース持ってて、それを後ろに乗せてもらって、で座ったら、あんまり後ろに乗せない方がいいですよって言われて、ん？あれ？今私に話しかけてる？と思って、え？あんまり乗せない方がいいですよなんか怖くて、めっちゃパセリがいた他に、なんか後ろに乗せないで、2人だから、そのなんだろう、一緒に持てばいいじゃないかっていう、多分そういう話。パちゃんも結構怯えてた そう多分そう、ちょっとめんどくさいんだろうね。そうねえ、なんかそういうことになっちゃうんだよな。そう、トランクに入れずに、そう、足元にこう持っとけばスムーズだよっていうことをこう教えてくれた。でも確かにその気持ちもわかる。でもその時は怖かった。言い方、確かにね、言い方あるよね。ドアに挟まれた？それはやばいよ。それはやばい。あー、やっぱりなんか人によるよ。去年はそういうことがあったけど、あと確か一昨年は自転車屋さんでちょっといろいろあったんですよ。でも今年はまだ起きてないから自転車屋さんで確か一昨年ですよもうあんま覚えてないしかも、もう もうあれから自転車乗ってないもん、しかもなんかしかもなんか乗ってない
そう、私の自慢の自転車を もっと前、そうだっけ、4年前3年前もう泣きそうだったもん、教えてくれないって最後らへん、研究生の子、確かにそうだったわ、ハンドルが、ハンドルが役おもろい、言いやすい、私そう多分言いやすいと思う、私言いやすいよ、言ってもうん許すし、私も許してくれる、なんか それは別に、そうそうそう、言いやすそうでしょ、逆ギレ、うん逆ギレしない、怒られたらシューンってなるもんでも配信でこうやってみんなに言って発散してる しかもファンの方は絶対に私を私のせいにしないもん優しい。多分私がちょっと悪くても、いやサイアン悪くないよって言ってくれる、言ってくれそう、それかもうそこには言及せずに、そっかーってそっかそっかーって言ってくれそう、あるよねって、でもちょっとちゃんと教えてくれそう、こうだったのかもねってほんとはこうだったかもね、そうそうそう、そんな感じがする。感じがするだけ。感じがする。ちょっと言い方。予想、予想ね。予想してみた。
予想してみた、そうなった時に。強気になれる時は、強気になれる時か。でもなんだっけ、人系だったら強気になれるかも。人、ん？なんだろう。友達を守る系では結構強気でいける。そういう時だけは。人が変わったかのように まあ結構強気でいけるかな。多分そういうことをお兄やんとかにされなんかあるんだろう。かお母やんとか、まあどうやん、パンチしないしない。ね、環境大事。そうなんよね。友達がそういう目に遭ってたらもう全然いける。ぐいぐいいける。なんだろうね。怒っても怖くない。確かに 怖くないかも。時間が必要な時もあるね。怒った顔。私怒った顔ね、下手なんよね。多分本当に怒った時は無表情なんですよ。怒るって感じがもう久しくない しくない。怖い。怒るってめっちゃきつくない？めっちゃきつい。一番体力使う。でもストレス発散にはなりそう どうやろう。確かに私怒った
ってもね、無口になると思う。なんかこうわーって言うタイプじゃない。そうだな、多分そうだな。静かに怒るかも。無口で怒るかも。かもしれない。怖い。確かに。怒んない、そんな。怒るってその人のことを下に見てるよね。エネルギーがないな、そこまでの。器用は なるほどな。そういえば今日、全然話変わるけど、東京駅行けたんで、久しぶりにチキン南蛮のお弁当を買いました。嬉しい。そう。
なんだっけな、あれローストビーフ、ローストビーフのお寿司と迷ったんですけど、チキン南蛮。しかもソースが生姜の方。ローストビーフの美味しい。うん、私の好きなお弁当全部東京にある。シューマイ弁当か、シューマイ弁当もあった確か。すごい人気ですよ。でもあんま食べたことないよね私、そのシューマイ、シューマイ弁当。うん、みんな美味しいって言ってる。からしをつけて食べるのが美味しかった。めっちゃ合う。そうそう。シューマイ。横浜もすごいね、美味しいものいっぱいあるね。横浜すごいな。ラーメンもある。でもすぐちょっとすぐほっぺがたまりそう。たまっていくぞ。確かに。ラーメン。確かに福岡を、福岡もよく言われる、美味しいものいっぱいあるって。よく褒めてもらいますね。美味しいものだらけ。旅行が趣味の方とかも福岡はやっぱいいみたいな。住みやすいのかな。1日じゃ回れないね。旅行行くってなったら3日ぐらい欲しいかも。
家賃安いですね、めっちゃ。確かに、そっか。行こうかね。旅行いいですね。なんかいい機会があればいいけど、旅行したいのか、どこ、京都いいね。京都行きたい。着物着たい。大混雑？春休みだから多そう。でもどこも多いか。そうだ、今海外の方とかもたくさんいらっしゃるから増えてますね、さらに。今日も思った、新幹線とかで思った。そっか、桜って珍しい。そうだね。桜、ほこぎですね。でもいいね、過ごしやすい。明日は雨だけど過ごしやすいだろうな、今来たら。嫌な暑さじゃないし。日本っぽいよね、桜とか星。
お城。お寺か。お寺とか。大仏とか。あ、もみじも。お団子。武士とか。とき、時々おるかもよ。本物じゃないけど、本物じゃない。本物じゃないけど。コスプレ。コスプレの武士さん。忍者、忍者のコスプレ難しそう。武士のコスプレは結構大変そうやね、歩くの。夏とか暑そう。確かに忍者勝手なイメージやけど、身しか出てない気がする。冬ちょうどいいかも。手裏剣、手裏剣絶対痛いよね、飛んできた。確かに分からんな。でも迷子になってもすぐ分かるよ。顔は見えんけど分かると思う。この時代では目立つんですよ、忍者は。確かにね、複数人いたら分からんかも。忍者村？あ、絵文字あるんか。それか、その絵文字のイメージやん。それや。忍者村？あ、え？忍者体験できるの？え？やってみたい。手裏剣投げたい。隠し扉めっちゃ気になる。うん、なんとか。でも確かにちょっと危ないね。え、福岡にあったんや。いやー、そうよねー。忍者ってなんだっけ、忍法。
何々の術って使うのが忍者よね。確かに小さい頃は自分もできるかもみたいなとこはあったかも。忍者が忍者になりたいみたいな。忍法できるかな。水の上を歩く。あれすごい。折り紙で作った。私が得意な折り紙は風船だった。風船。でしたら膨らむ。ハリセン？ハリセン？そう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 。そうそう膨らます。四角だまし船。六角形。六角形だったかな。なんとなく折り紙用があったら作れるかも。なんか記憶でこんな感じだったかな。まあパックンチョみたいなのね、私作れるかも。なんかこうとりあえず正式名称わかんない。中に数字書いたり、なんだっけ、なんか書いた心理テストみたいな。じゃあなんだっけ、占いか、占いとか。そうそうそう、いっぱいあるよね数字書くとこが。
面白い。今もあるんかな。占いやん。なんかこうどれがいいって言って、これって言ってこれめくって何番って書いてあってとかやったっけ。そう、開いたら書いてある。今もあってほしいな、流行っててほしいな。折り紙。学校のそういう学習会みたいなので、昔の遊びとかしとったけどね。お手玉とかおはじきとかやっとったけど。学ぶ、昔のこと。うん、おはじきはなんだろう、なんかこう指で飛ばして、ビリヤードみたいなのだったかな。弾いて落とす。あれは紙相撲だっけ。叩くやつ。うん、あれも流行った。うん、やばい、時間割り箸で、ああなんか流行った気がする。ビー玉集めとか。この あなたの新しい医者ですか。そんな、モデル。
モデルじゃないです。犬はとてもとても賢くない。あ、面白くないか。面白くない。嘘でしょ。あまりか。ビリーがあまりになってる。ノットベリースマート。今日の問題辛辣やな。This bus is very old.私の弁護士はあまり頭が良くないです。あまり面白くないです。ビリーあまりすごくかなりあまりすごくかなりってそうなんだ。びっくり。全然違う。よし、じゃあ今日終わります。よよよよよよよ、アクチュアリー。ありがとねん。変わったら読もう。お疲れ様です。こちらこそ。
休みましょう。休みましょうかね。あ、そうだった。明日雨だった。忘れてた。そうだ。いつも2時にぐらいに寝てたんですけど、最近3時なんですよね。どんどん増えて、ん？遅くなってきてるね。多分最近湯船に浸かってるから、その分が伸びてる。変わった。めっちゃいいせいだ。ちーさん、ななうさん、F 渋谷さん、ルーカスさん、マイセンタン、コッペさん、アラセモンジさん、キチネさん、ロックオンさん、フジポンさん、ナオさん、ミツルンさん、マサさん、セイヤンさん、サトケンさん、台湾のコウさん、イクコピョンピョンさん、ユウスケさん、イナッチさん、トシサさん、キムコさん、ストンコさん、ケイさん、たてさま、オーサムさん、マナベーさん、タカノリさん、ニンニンさん、アオちゃん、メガバイトちゃん、カンテさん、ケリーさん、ユウキニャンニャンさん、ニナマルさん、ありがとう。お疲れ様でした。確かに4月は結構バタバタですね。明日は19時から STU48チャンネルです。みなみさんとももちゃんの最後の STU チャンネルです。もう二人週末には卒業公演あるから、めっちゃ早い。最後だ。じゃ、グッドナイトです。
バイバイ。おやすみー。